政治家が思ってない、政治家が悪いっていう風な今論調だと思うんですけど、その自民党を皆さんが投票した結果ですよ。最近の平均株価が上がり続けてますが、これはバブル期のような実体経済の裏付けがない高騰ではなく、企業の収益の上昇から日本経済の回復ということも言われますが、実際には GDP 成長率は低下し続けており、ドイツは観光に抜かれようとしています。もうドイツには抜かれましたね。一体なぜ外国人投資家は日本企業の株式を購入し続けたのですか。円安だからです。日経平均の高騰を将来の期待値アップとして信じるのは危険ではないでしょうか。僕はその、一応多分見てるニュースと違いだと思うんですけど、普通に円安の結果外国人が買ってるだけだよねっていうニュースはあるので、なので日本のなんか成長率が上がったんだって言ってる人もいると思うんですけど、冷静な判断をしてる人もいると思うので、いろんなニュースを見ることで冷静な判断をなるべく増やした方がいいんじゃないかなと思いますけどね。海外にお金配るぐらいだったら国内にお金を配った方がいいよねとか、大阪万博やるぐらいだったら石川のと新潟の復興先にやった方がいいねとか、まあ、いくらでも考えつくことがあるんですよ。でも問題はそれをやる必要があると、多分日本国民の半数が思ってないんですよね。政治家が思ってない、政治家が悪いっていう風な今論調だと思うんですけど、その自民党を皆さんが投票した結果ですよ。例えばじゃあ自民党の政治家の講演会の人とかだったら、いやいやお前のと先やれよとか、万博どころじゃねえだろって言えば、次お前のとこ投票しねえぞって言えば、やっぱりあマジか、俺たちの信者が、信者ねえや講演会がそう言ってるから変えなきゃってなるんですけど、なってないんですよ。でなんか俺は自民党に投票してない、私は自民党に投票してないっていう人はもちろんいると思います。でも残念ながら日本の多数派が投票した結果が、まあ日本の選挙の形なので、なのでまあ次回も多分選挙やっても自民党が勝つっていうのは変わんないと思うので、日本人がそう考えてるという話だと思うんですよね。自分の考えと他人の考えが同じべき、同じであるべきであるというふうに人は考えがちなんですけど、でも別になんか能登とか石川とかより外国にお金渡して、でそこの外国からキックバックもらった方が全然いいよねっていうふうに考える人たちっていうのもいっぱいいるので、そっちの人の方が多数派ってことなんじゃないかなと思うんですけど、なんだっけ、岸田首相の弟さんかなんかが外国人の研修生の派遣だかの会社確かやってるんだっけ。なのでまあ外国からいろんな労働者が来た方が弟さんの会社儲かるよねみたいなのもたまたまかもしれないですけど、そういう構造もあったりするので、なのでじゃあ日本人の労働者の給料上げるぐらいだったら外国人バンバン入れて日本人の給料上がらないようにして移民入れた方が弟の会社儲かるよねみたいな、まあたまたまだと思うんですけど。国会議員の裏金問題はなぜ問題視されているのでしょうか。2000万程度の裏金は上級国民のだから気をすべきだと思うのですが、 SNS では無駄に反することが多く、日本の嫉妬の文化が強く出てるなと感じています。確定申告の時期だからじゃないですかね。確定申告やったことない人だとわからないかもしれないですけど、確定申告ってめちゃくちゃめんどくさいんですよ。書類仕事大好きっていう人であれば全然気にならないかもしれないですけど、お金稼ぐというのはそれなりにこう自分の技術が上がってったりとか、頑張った成果が数字で反映したりとかで達成感とかあるんですけど、レシートをひたすらまとめてそれを入力してなんか表を作るみたいな、すごく後ろ向きな仕事なんですよね。まあこれが前向きだと思う人もいるんで、まあ、人それぞれかもしれないですけど、でそれをじゃあ青色進行みたいなのがいくら上手くなったとしても、別にそれによって売り上げが上がるわけでもないし、なんかそれによってなんかこう褒められたりするわけでもないし、マジでめんどくさいだけで、この能力を生かしても何も意味がないよねっていうのを毎年やりたくないことをやらなければいけないっていうストレスがめっちゃ溜まってるこの3月15日までの時期に、4000万円だったら俺たち税申告しないけど何かみたいな言われると、おいよ俺ら数百万で税申告しなきゃいけない、なんでお前ら何もしねえんだよみたいなので、お金の金額がどうこうというより、お前らばっかりなんで楽してるんだよ、俺たち苦労してるよねっていう感情論になりがちな時期なんじゃないかなと思うんですけどね。日本は資源の呪いならず人材の呪い状態に陥り始めていると思いますが、どう思いますか。日本は資源が少ない国と言われてますが、人の勤勉さや真面目さは世界有病の人材という資源だと思います。その資源にお偉いさんがあぐらをかいてしまい、その資源が少なくなり投資もしなかったのに今の状況になっているのかと。外国人を安く入れようとしている政府は結局この人材という資源に頼り切った黒幕だと思います。人材資源が良いよねというのは結構あったんですけど、たまに僕がなんか同じようなことを言って炎上するので、時間を守ってる無能より時間
間を守らない有能の方が大事だよねっていう話なんですけど、結局その金稼げる頭のおかしなやつというのをうまく育てた方がいいよねっていうのが、割とその今の IT 社会では結構重要なんですよ。イーロン・マスクとかマイクロソフトのビル・ゲイツとかスティーブ・ジョブズとか、やっぱ頭おかしいんですよ。頭おかしいエピソードはググればいっぱいあると思うんですけど、でじゃあなんで僕今 IT の話をしたかっていうと、アメリカが経済成長している業界って IT なんですよ。IT 以外の自動車産業とか、まあ、あのテスラを除くよ、自動車産業とか鉄鋼産業とか船舶とか食品とか、そこら辺の業界の生産性というのは日本はそんなに変わんないんですよ。なのでアメリカがなんであれだけ儲かってるかというと、 IT 系の異常な生産性の高さなんですよ。でアメリカの異常な生産性の高さが IT から生まれてますと。なので IT でどういうやつが成功するのかっていうと、頭のおかしな人ばっかりなんですよ、 IT でうまくいってる人。たまに聖人君子もいるかもしれないですけど、まあ、マーク・ザッカーバーグも含めやっぱり IT で成功する人ってどっかおかしいんですよ。でも日本ってその遅刻するようなやつとか、考え込んだまま椅子に座ったまま動かなくなるようなやつとかって決めみたいな形で排除する社会なんですよね。なんかあのアマゾンのジェフ・ロペス、名前忘れちゃった、あのハゲの人、あの人も考え事しちゃうと椅子のまま動かなくなるので、スタッフの人とか勝手に座ったままその椅子を移動するみたいなことをやるらしいんですよ。ジェフ・ベゾスか、はい、っていう感じで、やっぱりちょっと IT でうまくいく人って人間としては欠けてる部分がある人が多いんですよね。逆にいくと、そういう欠けてる部分があるから IT 系でうまくいくってことだと思うんですけど、でもそういった何かが欠けてるというのは遅刻をするとかっていうのは良くないよね。なので人格として完璧な人がいるべきだよねっていうふうに割と日本の人って今でも思ってるので、そう考えてる限り IT の超優秀なやつにガサッとかけて、でそこが世界中のプラットフォームを取るっていうのはやっぱできないと思うんですよね。アメリカの場合ってこの会社うまくいくかもっていうのがあったとしたら、その会社にめちゃめちゃ投資をすると、で結果として世界中のマーケットを抑えちゃうっていうのがあるんですけど、そこまで度胸もないし金もないし、おかしな人っていうのも育てないっていうのがあるので、なのでその人材を育てるとか資源をその、まあ、優秀なその種があったとしてもそれは育てるっていうのができないので、今その人材の呪い云々でおっしゃってるのは真面目な労働者という意味でいくと思うんですけど、真面目な労働者っていうのはあの ご察しの通り外国人でも真面目な労働者はいるんですよ。例えばじゃあ群馬県とかでベトナム人がもう今確か2万人か8万人か何万人かいるんですけど、でそういうじゃあ技術研修生の人たちっていうのをなぜ雇うのかっていうと、日本人よりも真面目に働くというのが結構あったりするんですよ。なので日本人だから真面目だよねっていうのって、もう今の時代はそうでもなくて、日本人の若い人ってすぐ仕事辞めるけど、外国人の方が全然真面目に働くよねっていうのがあっていて、真面目にコツコツと熱心にやりますというのが外国人の方ができてる時代になっちゃったんですよ。なのでそうなると真面目にコツコツ働くというので、もう日本は残念ながら戦えないので、あとはじゃあ先進国で利益率を上げてるところのように頭のおかしなやつに IT やらせてひたすら投資をするっていうコースぐらいしか残ってないんですけど、残念ながらそれもやらないので30年間成長しない国っていうのを今やってるんじゃないかなと思います。戦前の日本では児童労働身売りが横行していたし、戦後高度成長期は多くの人が中卒高卒でブラックすぎる環境で働きまくっていましたよね。80年代からバブルが始まってすごく豊かになりましたが、バブルが弾けて経済が停滞してますが、高度成長期までと比べたら全然マシですよね。それなのに悲観する人が多すぎる気がするんですが、これはこれでいいんですかね。悲観を感じれば政権痛くなるだろうし、多分その悲観というのが将来に対する悲観なんですよね。戦後高度成長期っていうのは他の国も学歴はそんなに持ってない人が多かったんですよ。なので学歴のないながら一生懸命努力をして真面目に同じものを作り続けていくと、でそれをアメリカさんが買ってくれたりして売り上げがずっと増え続けるよね。日本で物を作って余ったものを海外の人が買ってくれる、だから物を作れば作るほど儲かるよねっていうので、同じ工場で同じ仕事をし続けて60年引退できましたありがとうございましたっていうのが可能だった時代なんですよ。でもイノマの時代、多分20年間同じ仕事をし続けるものづくりでね、にし続けるってほぼないと思うんですよね。昔はガラケーみたいなのがあったんですけど、多分ガラケーって20年持ってないと思うんですよね。こういうシステムは、じゃあ昔のデスクトップパソコンみたいなのも20年前のものと今のものって全然違ったりとか、ノートパソコン流行るよねっていうね、ノートパソコンもバンバン作ってた時代から、もうノートパソコンってそんなに売れないよねっていうので IBM がレノボっていうところに見売りしたりとかっていうので、もうスマホの時代だよねみたいになったりしてて、同じ商品をずっと作り続けるというのでもう暮らせていける時代じゃないんですよ。入れ替わりの速度が速くなりすぎて。なのでそうすると、新しいものをいかに作って、でこれはもう売れなくなったなって言ったら、もうとっとと諦めて新しい
しいところに行くっていうのをやらないと先進国の利益率が維持できなくなるんですよね。新しいものに追いつくというのは結局その教育だったり知識だったりっていうのでいかに頭を使うかって話になってしまって、同じものを丁寧に作り続けていくからいいよねって話ではないんですよね。なのでそこら辺の知識だったり情報だったりというのをいかにずっとこう吸収してそれを扱って商品を作り続けるかという学校の構造ができてないんですよね今の日本って。文系の大学を卒業しましたって言って文系の大学を卒業した、大学4年間卒業した人と高校3年生の人でじゃあものづくりの能力ってどうですかっていうとほぼ差がないんですよ。まあ多少英語はできるかなぐらいなので、なのでその学問というか教育を受けたことによって生産性だったり経済的な付加価値を作る力というのがどれぐらい増えたかというとほぼ増えてないっていうのが日本の教育なんですよね。でアメリカとかの場合だとコンピュータープログラマーになりてーってなるとコンピュータサイエンスの学位を取るんですけど、コンピュータサイエンスの学位を取ってる人はもうコンピューターでプログラムできるよねというのが大学が認めてくれるので取った瞬間に即戦力なんですよ。でも日本の場合って理系の大学卒業しました、 F ランク大学ですプログラムできませんみたいなっていうのがあったりするので、大学が何も教えてなかったとしても大学卒業の資格が取れちゃったりするんですよ。で面接受かれば結構いいよねみたいな感じでプログラムできないままなぜかプログラムの会社に採用されるっていうのがあったりするので、そこら辺のそのビジネス的に価値を生むということと教育というのがリンクしてないというのが今も続いているので、そうするとやっぱ日本が今後こういくら教育のお金を突っ込んだとしてもそこまで経済がうまくいくかというとそうでもないんじゃないかなというくらいこう予想の方が残念ながら当たってしまうんじゃないかなと思うんですけど、まあそれがなんでかっていうと文科省の人が大学だったりの学習指導要項を決めてるんですよね。文科省の人って東大で一生懸命勉強してで文科省にしか受からなかった人なんですよね。この言い方すると文科省の人がプライド傷つくかもしれないですけど、まあ、普通だったら財務省行くよねとか、でもしくは財務省より前に大学のうちに外務院試験を受かってしまって外務省に行って東大中退するっていうのがベストであるっていう考え方もあったりするんですけど、っていうので官僚になるっていうのはまあそれなりにも大変なんですけど、でも官僚でもじゃあ財務省の方がいいよねとか経済産業省の方がいいよねとか外務省の方がいいよねっていうのがあるんですけど、そういうところに受からなかった、でも勉強は得意ですっていう勉強が得意なだけの人が文科省に行っちゃったりするんですよね。そうすると今まで通りの自分が得意な勉強ができるやつを学校にこれを教えて東大に受かるような人を作ろうっていうのをずっとやり続けちゃうんですよ。東大に行ったからじゃあその人が経済的に利益を出すかっていうと別にあんま関係ないんですよね。なので日本の中でどういう教育が本来必要なのかっていうのでこういう教育方法をやってるところの生徒の方が伸びて金儲けてるよねみたいなのをちゃんと調べて、じゃあこのやり方をしようっていうのにならずに相変わらずなんか共通一次試験で古典とか漢文をひたすら覚えさせるみたいな古典漢文を覚えるおかげでどうやって金稼ぐのかっていうね、古典漢文を覚えなければその分じゃあプログラムとか法律の知識とかもうちょっとマシなものを詰め込めるかもしれないじゃないですか。でもなんか古典漢文大事だよねみたいなこと未だにやってたりするので、でそれが悪いと思ってないんですよね。僕はそれが間違ってると思うんですけど、でもなんか日本のなんか若者は古典とか漢文を学ぶべきだみたいなお年寄りが言ってたりしてそれを真に受けてるっていう。ご視聴ありがとうございます。今回の動画はこちらからの切り抜きになります。